皆さんこんばんは。WDW 熊本の関根静香です。 WDW とは、私たちは戦争に反対していますという意味を表す英文の頭文字を取っています。安保法案を止めたい、熊本でもデモやりたいという思いを持った20代の若者4人が SNS を通して知り合い立ち上がったことをきっかけに動き出した団体です。これもう何十回って言っています青井先生の後に、大した知識もない私が、話すのはすごく恐縮なのですが、私はこの間の活動を通して感じていることをこの場で話したいと思います。今年も残すところ、1ヶ月を切ってしまいました。本当に怒涛の1年間でした。今年私たくさんの人にすごいねって言われました。友達に行動力あるねって言われました。でも私何もすごいと思ってません。一人だったら絶対できませんでした。仲間がいたから立ち上がったし、本当に戦争を止めたいと思ったから声を上げました。まだまだ臆病で、友達にこの話をするのもためらうし、スピーチをしている今だってすごく緊張してます。でもこれまでの私よりは少し成長できたんじゃないかと思います。実は私、今年6年間働いたアルバイトを辞めました。何といっても休みが週に 1,2 回しかもらえないことと、知らないうちに給料が10円下がっていて泣くほど悔しい思いをしたからです。というか毎日泣いてました。知り合いに相談し、労働組合を通して戦うかという話まで出たのですが、いざ声を上げることを前にすると、たかが10円だし、私が我慢すれば済む話だしと諦めてしまいました。声を上げる勇気がなかったんです。今考えるとそれは認めたことと同じだと思います。今社会では同じようなことが起こっているのではないでしょうか。不満や不安、生きづらさを抱えながらも自分が我慢すればいいのだと、そうやって一人一人が思いを言葉にしてこなかったことが長い時間をかけて少しずつ民主主義を壊していくのだと今の私はそう思います。先日あったパリでのテロは記憶に新しいと思います。決してテロは許されるものではありません。私だって大切な人が殺されたら黙ってはいられないでしょう。ですがテロリストはなぜテロリストとなったのか、本当に知るべきはそこなんです。パリでのテロは大きく取り上げられるけど、イラクやシリアではもっとたくさんの人が殺されてもほとんど報道されない。テロだけが悪だというように。そして今 9.11 の後のアメリカと同じ過ちを繰り返している。話し合いで解決なんて理想論だと言います。すぐに解決なんてそりゃ無理でしょう。でも相手が武器を持った状態ではそれこそ話し合いになんてなりません。武力に対して武力で対抗しても何も解決しないって、新たな憎しみを生むだけだって、こんな簡単なことなぜ理解できないのでしょうか。毎日の空爆に怯え、家族や友達が殺され、自分もいつ死ぬかわからない状況で未来に希望なんて持てるわけないじゃないですか。テレビや新聞で攻撃に向かう映像や写真を見ると本当に涙が出てくるんです。またたくさんの人が死ぬんだって涙が出てくるんです。人の命ってこんなに軽いものじゃないんだ、軽いものなのかって、命より価値の高いものなんてないんじゃないかと思います。戦争は必要だという人たち、まずはその人たちが最前線で戦うべきなんです。戦争を決めるのはいつだって権力者です。自分が戦争に行くなんて全く考える必要のない人たちです。そして巻き込まれるのはいつだって関係ない人たちです。私は戦争を知らないけど、本当の戦争は
映画のように甘くないことは知ってます。私は来年保育士になります。子供が大好きで、子供たちの未来が平和であってほしいと心から願っています。戦時中、教師をしていた人の話を聞いたことがあります。その方が教え子を戦場に送ったことをすごく悔やんでいたのをよく覚えています。子供たちや自分の未来のために私が今やるべきと感じていることは、学ぶこと、声を上げること、安倍政権の暴走を止めることだと思います。毎日の生活に追われ、今しか見えていない人、生きる気力もない人、自己責任という言葉に縛られ、本当に怒りを向けるべき相手が見えていない。政治は生活に直結していること、気づいていない人が本当に多い。社会が政治から目を背けている間に、戦争のための準備が着々と進んでいるんです。自民党の改憲草案、今の憲法と比較すると本当に怖いです。彼らの言う美しい日本って何なのでしょうか。国を守るためとよく言いますが、国って言葉の中に人間の姿はあるのでしょうか。沖縄のおばあたちは知ってます。兵隊が守るのは国民じゃないことを、だから基地を作ることを体を張って止めようと毎日戦ってます。今戦争をして喜ぶのは誰か、辺野古に基地を作って喜ぶのは誰か、無関心のままで喜ぶのは誰か、はっきりさせましょう。一人一人の声は小さくても、今の社会に不満を持った人や自己責任という言葉に苦しめられている人はたくさんいると思うんです。安倍政権が恐れているのは、声が大きくなることです。一人一人が声を上げ、声を大きくしていくことが大事だと思います。地道だけど、声を上げる勇気を出すようきっかけを作っていくのは、今の社会をおかしいと気づいて行動した私たちの役目だと思います。最後に、資料の中にもフライヤーが入っていると思いますが、WDW 熊本は12月20日日曜日の3時半から辺野古の基地移設問題に反対する集会とデモを行います。白川公園で集会を行い、アーケードを歩きます。同じ国民として他人事ではなく、緊急の問題で戦争法とも切り離せない問題です。私たちと一緒に声を上げてもらえると嬉しいです。戦争法を廃止し、武力に頼らない安全保障のために、また民主主義、立憲主義を取り戻すために、主権者一人一人にできることはきっとたくさんあると思います。希望ある社会を一緒に作っていきましょう。